配信者に言われたんだけど、アルレミエラは女子チームいただけなのに、自称元プロってめっちゃ生きってるみたいなことを言いふらしてるやつがいるらしいの。プロゲーマーとか言ってたら、クソネタなのにさ、定義的にはプロだろって笑ってたら、俺がなんかめちゃくちゃ生きってることになってるらしくって、これはね、誰が流してるかまで話を聞きました。その上で言っておきます。アルレミエラが伸びているのは、ブリザードがいい加減にオーバーウォッチを流行らすための施策として、アルレミエラを生み出して、再生数とかを全部買ってるっていう話を流してる。なわけなさすぎるだろ。そういう陰謀論やめてくれマジで。